日産新型セレナ VS トヨタヴォクシーどっちが買い？徹底比較244。内装の質感、操作性比較。インパネのデザインはヴォクシーが立体的だが、新型セレナも流行を取り入れ、エスクワイアなどと同じくステッチが入ったように見せている。ティールバーは両車ともインパネの下側に装着され、セレナは直線的に動かすタイプだ。ヴォクシーはジグザグのゲートを備える。好みが分かれるのはハンドルの形状で、新型セレナは D 型と呼ばれるデザイン。ハンドルが円形ではなく、直進状態にすると下側が直線状になる。クーペなどではハンドルとドライバーの大腿部が接近するから、操作性や乗降性を考えて D 型にするもの理解できるが、セレナの運転席は足元に十分な余裕がある。助手席や後部席への移動を考えても、D 型の実用的なメリットは乏しいだろう。むしろ、送り、手繰りハンドルで回すドライバーには、違和感が生じる場合がある。プラットフォームは乗降性比較。セレナやヴォクシーのような全高が 1700mm を超えるミニバンは、すべてフラットフロア構造を採用する。燃料タンクの張り出しをカバーできる位置まで床を高め、段差なくフラットに仕上げる。この構造により、3列目シートも床と座面の間隔が十分に確保され、フラットフロア構造でないと燃料タンクの張り出しで床と座面が近づいて膝が持ち上がる、車内の移動もしやすい。その代わり、燃料タンクの厚さや配置を工夫しないと床が高くなってしまう。床が高いと乗降性が悪化して十分な室内高を確保するには天井も持ち上がる。高重心になってボディも重くなり、動力性能、安定性、乗り心地、燃費などに良くない影響を与える。そこでヴォクシーは、現行型にフルモデルチェンジを行う時点で、プラットフォームを大幅に変更して、床を約 85mm 低く抑えた。以前はサイドステップ、小さな階段を介して乗り降りしたが、今は足が床に直接届く。一方、新型セレナはホイールベースを含めてプラットフォームを変更しない。床は下がらず、現行型と同様のサイドステップが備わる。したがって床の位置はヴォクシーよりも 70mm ほど高い。となれば乗降性は明らかにヴォクシーが勝る。またセレナは高重心になるから走行性能や乗り心地などを抜本的に改善するのは難しいと思われる。